安くてうまいお店があるのはこんなとこ。あのマンション、マンション下、マンション下、これ嬉しい、夢だよ夢。いや便利ですよ。どんな欲求にも応えてくれる。そこはこれいいとこ目つけたね。道の駅ならぬ道のフードコート、これいいよな。というわけであった、マンション下グルメ。ちょっと今、はい、道の駅なら道のフードコートっていうのを探してて、はい、道のフードコート、はい、あれ何店舗ぐらい入ってみるんですか。店舗ぐらいです。いいですね。そんな夢のようなマンションがこちら。一回全部入ってんじゃん。ラーメン、すごいね。中華、ここはなんだ、ね、美容室、ここ入ってる。あ、これ最高、イオンなんじゃないこれもう。あらららら、カラオケまで入ってんじゃん。カラオケは最後に行こうな。一軒目どこ行く。魚介バル、魚群。入ってみたらそこはお客さんにとっても優しいお店でした。どうぞ。今日手付き合い、ブランド手付きのこれ、この味めっちゃやばい。おー、美味しそう。手付き合い、ブランドのあれなんだ。山口県産だって。いいお値段だ、仕入れ。これ1000円以上ね、東京だったらしそうですけど。このアジはいくら。あ、これは200円。出た、赤字だ、赤字のやつだ。何考えてんの。ヒラメ、はい、うまそうだな。でもな、ヒラメおいくらですか。200円。200円、均一でやってんの。どういうこと。すいません、マグロ200円。何万円。大赤字。マグロとアジが同じ値段。こっちマンションのやつ来るな。さすがだね、魚群。めちゃめちゃでかいし。なに、うわ、でげえ。なにこれ。お皿パンパンよ。でかいな、これが。なんだこれ。なにこれ。これは今何を頼んだんですか。金目の煮付けの特大を。金目の煮付け、でかい。金目は高いで。これでおいくらなんですか。1980。利益薄い。利益薄くない。180円つける。大木さんと値段が合ってないんじゃないな。けどそれでいいと思うけどね。あんまりお金使わせたくないからね、お客さんに。うん、金使わせたくないってだってこっちも商売だからさ。あ、全然儲からんじゃん。自分で何でやろうと思う。家賃だって払わなくちゃいけねえべ。ちょっと上げてみ、上に。何、何これ。釣りも、釣りもできんじゃん。無料だぜ。すごい、水槽で。頑張れ頑張れ、お兄ちゃん。無料で取った魚くれるか、そんなことねえだろ。うわ、カサゴ。すげえ、おめでとう。すごいね、水槽で釣れるんだ。これ今釣ったやつだ、これ。なくて。なくて。カサゴの唐揚げ。釣った魚無料？無料で食わせんの？ちょっと何を考えてるの？オールスター終わりかよ。どういうこと？イカも来たよ。しれっとサービス出てくるじゃん。イカ美味しそう。このイカはサービスです。しれっとサービスが出てきました。いや、すごいね。嘘だろ。サービス、ありがとう。いや、もういいですよ、サービスは。これ何やろ。うわー、すごい。アココさん、これサービス。三色丼食べる人、サービスで三色丼食べる人。三色って何ですか。何が入ってるっけ。マグロ、サーモン、イカ、
いや贅沢だよ。サービスなの？何がダメなの？イカがダメなの？カホで帰るわ。え本当ですか？何よ何でも。魚だったら大丈夫。あ？魚だったら大丈夫だね。魚？わかった。OK。優しいお店だな。サービスのやつを変えてくれるんだよ。おかしいよね。寄り添いすぎでしょ。三色丼サービスって店見たことない。いやないよ普通。ないないない。赤字になっちゃう。あんだけサービスしたらだいぶ赤字っていうか。やばいよ。やばいっすか。やばいやばい。それでもサービスはやめれない。うんやめれた。もう抜けられない。東京に本なくなったもん。え？売った。売っちゃった。何やってんの大将。全然動かない。そこまでしちゃダメでしょ。競馬台の3年ぐらいだ。競馬台の電話やるんだ。マグロ買うよ。いや、それ消防署かな。マグロ買うよ。大マグロ買うよ。相当プロすぎるぞ。やりすぎてもそんなに競馬勝つかな。大勝負の時はマンションしたグルメでケーキ漬け。お、また違うお店だ。カルビジ、まあこれは、まあ、これ普通だね。すき焼き丼さんじゃん。これそんなもんなんじゃない。え1万4800円すごいやつだ。これって高すぎねえか、ここ。こんなライスバーガー2個ね。はい、じゃあ1000円。えじゃじゃん。うわ、美味しそう。ランチはお隣さんで買うんだ。ライスバーガーいいね。ここ500円。始まるよ。始まりました。おっと、タケ、タケ、来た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 。いいね。どうなの、どうなったの。最初はどうでした。あ、ダメ。マグロが飛んでいったな。そうでした。ね、あ、今ちょうど買ってこうと思ってた。帰りに。この人柄ならやっぱ来ちゃうな、お客さん。僕ね、多分ね、メイプルの方が好きだわ。ちょっと負けちゃったからね、今日はね。それでもサービスはしますから。何を、どれ食べるの。何、白いの、白いの。え、何ですか、これ。なんだろう。フルーツ。フルーツ見たことねえ。ライチでもないし。ランブータン違うか。